ーツ参戦。海外で流行ってるさつまいもキャンディ作りたいか。おばあちゃんさん、さつまいもギザギザにカット。さつまいも水に入れたら水気をよく切り、コーンスターチまぶし油で揚げ、黄金糖水少々注げ、さつまいも絡めたら黄金糖で簡単パリパリさつまいも飴。大学芋よりパリパリで甘くて美味しいね。激甘トーストで毎朝脳を驚かせよう。黄金糖9粒ワッフルメーカーに入れ。溶かしたら上から食パン置き、バター加え、いい匂いがするまで焼くとじゅわじゅわ。半分に切り、お好みで粉砂糖を振りかけたらパリパリのキャンディーバタートースト完成。おしゃれなカップケーキ作りたいよね。ローソンのバスクチーズケーキをカット。カップケーキの入れ物にチーズケーキとイチゴ入れ。桜と抹茶のお餅やソート入れ。ホイップ絞れば桜と抹茶のお餅やソートで簡単に焼かずに可愛い春のカップ